YouTube に載せてるんですよね。さて、まずピアノからいきます。ここは本当天井も高いしね、広い空間でとてもいい空間で、まあ本当コンサートホールとして最高なんですよね。それとピアノを置いてるホテルってあちこちあるでしょ。だけどね、ホテルのロビーに置いてるピアノってのはかわいそうなんだよね。あの実はね、この生の楽器っていうのはなんつうかね、まあ、例えば調律をしたい、ね、毎日毎日調律をしたいんだけど、ロビーコンサートのピアノね、調律なんか大体もう半年に1回ぐらいです。もうガタガタに狂ってるケースが多いですよね。でそれじゃいけないでしょ。だからね、私はね自分でやってますからね、すごいでしょ、ね、あの調律師呼んだら大体3万円とか4万円、2台ありますから ね取られるんですね。だからまあそういうのを聞いてください。さて、まずモーツァルト行こうと思います。あのある農家の方が、ビニールハウスでモーツァルトをかけておったんですって。そしたらトマトが随分元気に育ったんですって、ね、だからまあ別のルートではね、そのあの子供さん、妊娠したらねモーツァルトを聴いてなさいってねよく言いますよね、まあ、モーツァルトがそういう効果があるらしいですね。さてケッヘル311、そなたの2楽章行こうと思います。311っていう数字が好きですよね。あの好きだっていうか、忘れちゃいけない東北の震災の日付が3月11日なんで ねまあいいんですけど、それの2楽章いきますからね、聞いてくださいね。Thank you.
ていただきました。ありがとうございます。まあね、一般のね、私たちがね、改まってね、モーツァルトを聴こうかっていうのはね、まあ、そんなめったにね、ひょっとしたら一生に一回かもしれませんからね、これがきっとまあいい薬っていうかね、ビタミンになったような気がします。まあそれにしても、いずれにしても、ピアノの生の音っていうのはね、いいですからね。まあモーツァルトじゃなくたっていいんだよね。美空ひばりさんが最後に歌った「川の流れのように」、まあ、ちょっとメロディーだけやってみたいと思いますけどね。マスクの強制も解かれるんじゃないかなっていう感じになってますけどね。まあ要するにまあ自己責任ということでね、コンサートなんかもどんどん復活していくんじゃないかなと思います。まあ、旅行のお客様もだんだんこうやって増えてきてね、すごく嬉しい限りです。さて、私ピアノが好きでピアノから始めるんですけど、プロになれたのはオカリナという楽器なんですよね。だからまあピアノをせっかくあるからまあ弾いておきたいと思うんですけど、ピアノね、一番あちこちで聴く曲を一曲弾いて、オカリナという楽器に移っていきたいと思いますね。多分ね、これが一番聴くんじゃないかな。ショパンね、ショパンのノクターン9の2をお送りしますからね。
って上げてるんですけど、ちょこちょこね、曲目が変わったりしてますからね、ピアノの好きな方はまたいろんな 日付をね、めくってみて、くださいね。まあ、YouTube で、今後はお客様とつながって、つながらせていただきたいなっていう目的のコンサートです。さて、さっき言ったように、私がプロになれたのは、リクエスト。あら、これなんですか。わかりません。月は私の。ごめんね、本当に音楽って本当に幅広いよね。知らない曲もあるんでね、まあ、メロディー聞いたことあるかもしれないけどね。オカリナをやりたいと思います。15年ほど前かな、20年ぐらい前かな、森のコンサートっていうのがあってね、そこに呼ばれた時に、まあ森の中でやるんだからこれがいいかなと思って軽い気持ちで始めましたね。簡単な楽器ですよ。吹いたら音が出る。それ値段も安い、ね、このピアノね、まあ、ピアノよく知ってると思うけど、これピアノ今買おうとしたら250万円しますね。このちっちゃいやつでさえ130万円しますね。私が使ってるお金は笑わないでね、8000円、安いでしょ。おもちゃみたいな値段、まあ、だけどそんなもんなんですよ、オカリナなんてね、まあ、そういうオカリナ、ね、軽い気持ちで始めたんだけども、老人ホームに最初行かせてもらってね、ふるさととか簡単な曲あるでしょ。ふるさと吹いた時にね、涙を浮かべて聴いてくれるお客様がいる。私もびっくりしたんだね。ああそうか、この本当に音楽を楽しむのはそういうことなんだろうな、ね、テクニックをひけらかすとかそういう技術をどうのこうの、ね、指がどんだけ動くんだよってそういうことじゃなくて、この素朴な音色、メロディーを楽しむのが音楽なんじゃないかなっていうふうに随分感じたわけです。まあそういうわけで、まあ、この生の音を楽しんでくださいね。さて、大きな自慢があります。多少ピアノが弾けるでしょ。私オカリナはもちろん生でお届けするんだけど、伴奏もねカラオケ使いません、ね、生のピアノ伴奏でやりますから、ね、一人でやる、もう手品みたいな話ですけどね。さあ、こんな仕掛けっていう、私です、いいでしょう、ね、ここに座りますね。さあ、勘のいい方はもう分かるかな。このピアノは自動演奏機能がついてるね。あらかじめ私伴奏を弾いてあるわけ。よく見てて、鍵盤動くからね。ちゃんと生の音が出るんだよ。さて、北海道の歌いくつかやりたいと思いますよ。やっぱりこれからですよね。北の国から。さて、北海道の歌もう一つ、
ここは網走ね、網走から海岸線を2時間ほど北に行きますと、走りますと紋別、紋別知ってますよね、空港もありますからね。さあ紋別まで行ったら今度は内陸に山に向かって1時間ほど走ります。昔々金が取れたっていうことでね、金の取れた鴻前鉱山っていうのがね、ずいぶん昔は栄えたらしいですね。さあそこで生まれたというべき歌があるわけですね。おそらく大人の方はみんな知ってると思います。ダークダックスが歌ってヒットしました銀色の道ね。その原風景は、紋別の鴻前鉱山だったんですね。宇宙戦艦ヤマトの主題歌、を作曲した人、恋のバカンス恋の風雅を作曲した宮川博さんという方がね、子供の頃その鴻前鉱山で暮らしてたらしいんです、ね、おじいちゃんが鉱山の技師だったっていうことでね。さあそういう子供時代のその、記憶に残った情景がその歌になったんですけども、北海道の内陸の冬って言ったらね、想像してみてください。雪と氷しかない真っ白の世界ですよね。何にもないんですけども、印象的だったのが鉱物を運ぶね、線路が鉄道が通っておったね。それが銀色の道になって、そのね、広志少年の脳裏に焼き付いたんでしょうね。大人になってそれが昇華しまして、銀色の道、名曲に歌として生まれました。さあ紋別の歌だったんです。銀色の道やってみたいと思います。さてもう一曲ね、知床旅情、せっかくこの東北海道に来てくれたんでね、知床旅情をやりたいと思うんですけど、地元の人間として一言ちょっと添えておきます。あそこ、知床観光船が悲惨な事故を起こしましたよね。責任が取りようのない事故ですね。あそこにはね4社運航しておったわけです。あの1社だけが前からちょこちょこトラブルを起こしてたね。インチキばっかりするからね、そういうわけでもついにこういう取り返しのつかないことになって除名になりました。当然ですよね。でね、残った3社っていうのはちゃんとやってますから、お客様ね、機会があったら乗って応援してあげてほしいなっていう、気持ちなんですね。今流氷が、こっち来てますからね、オーロラ号は流氷観光船として網走沖を旋回してますよね。それから、流氷がいなくなったら整備して今度知床観光船をやってくるね、夏も冬も活躍してるわけですね。オーロラ号、それから私の友達が勤めてるね、ドルフィン号ね、もう一社ありますけどね、ちゃんとやってますから応援してあげてほしいな、そういう気持ちを込めましてね、知床旅情やってみたいと思います。
聞いていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。オカリナの音色を楽しんでいただいてますね。このオカリナの音色が一番似合うであろうっていう曲をやってみたいと思います。山下清さん、ね、天才画伯山下清さんが放浪の旅に出てしまうんですけども、その様子をドラマにした、裸の大将放浪記、ね、あれの主題歌、あれ野に咲く花のように、ね、あれがもうぴったりだと思うんですよ。ちょっとまあ聞いてみてみてくださいね。オカリナの特徴が一番活かせてるんじゃないかなと思います。聞いていただきました。いかがですか。本当にこの可愛らしい音色がね、ぴったりだなと思いますね。さて、いろんな結構ね、いろんな表現ができまして、曲ができましてね、こんなのもいかがかなっていうちょっと、種類の違う曲や、ジャズ、シャンソンなのかな、そこら辺の方がよくやります古い曲です。枯葉、やってみたいと思います。ピアノ伴奏がかっこいいですからね。Thank you.
何やろうかなといろいろ考えるんですけど、ジブリね、ジブリって本当に可愛らしい曲いっぱいありますよね。こんなのいかがでしょうか。いつも何度でも、これもオカリナに似合うんじゃないかなと思うんですよね。70代でもらうっていうのはもう画期的なことなんだけども、それはねジブリが松任谷由実さんの曲を採用したもんだから、ちっちゃい子供たちも直接松任谷由実さんを意識するし、そのちっちゃい子供たちのお父さんお母さん ね20代30代40代の 人たちまでね、松任谷由実さんを直接見聞きするようになるわけですよね。そういう幅広い年齢層に文化功労があったっていう、そういう評価だと思うんですよね。このジブリが松任谷由実さんを選んだ、それがまたすごいんですけども、なんていうんですかね、ジブリが選んだのはね松任谷由実なんだけど、松任谷由実じゃないんですよ。荒井由実のね、知ってる荒井由実ね、荒井由実って言ったらもう50年前の名前ですよね。結婚する前は荒井由実だったね、デビュー曲が飛行機雲ね、すごいですよね。だって何年もヒット曲なんていっぱいあるのにね、それをかいくぐったように50年前の飛行機雲を選ぶ、そこがすごいですね。いいんですけど、名曲ですからね。さて、ジブリの選んだ松任谷由実、荒井由実の飛行機雲をやってみたいと思います。
ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、ね、毎日のようにこうやってコンサートやってて、曲目がちょっとずつ違うからね、さっきも言ったように YouTube、日付をめくってみてくださいね。いろんな曲が楽しめると思います。さて、もう時間があんまり少ないんですけども、ちょっと宣伝させておきください。田村正和はそっくりさんで、まあ、やっぱり知られているのが、まあ、多いんですけども、音楽家です。音楽の方もちゃんと真面目にやっております。というのがですね、アルバムが今10枚出てるんですよね。アルバムが10枚出てる、まあそこそこ大したもんなんですよ。で、自分で言うのもね、情けないんですけどもね、まあ、覚えておいてほしいんですけどね、アルバムが結構出てるよってね。それでオリジナル曲がありまして、ね、残った時間、もう僭越なんですけども、オリジナル曲を、聴いてください。お付き合いください。優しい感じの曲からいきます。 G スプリング聴いてください。お付き合いいただきました。ありがとうございます。さあ、でも私が作るのはこういうなんかシンプルな感じのものが多いんですけどもね、あんまりこったことは してないっていうかね、そう、オカリナをやってて本当に思うんですけど、結構この中でも、私実はオカリナをやってるんですよ、ね、ポツポツいらっしゃるんだよね。まあ、なぜか女性が多いんだけどね、オカリナやってる。手軽な楽器だから、お客さんもぜひ経験してみたらいいと思います。あらゆる楽器の中で一番ものになりやすいと思います。それと圧倒的なコストパフォーマンスですよね。もう一回言います。私が使ってるオカリナ8000円おもちゃみたいでしょ、ね、このピアノ、ね、今買おうとしたら250万円ですよ。1個ちょうだいって簡単に言えないよね。1個ね、お金だったら1個ちょうだいってね、お客さんもね、楽器屋さんで、買ってきてやってないですよね。その1個だけね、せっかく今日こうやってお話できたんだから大事なことを伝えておきます。私も何回かも残念な思いしてるんだけど、お金だって、結構マイナーな楽器なんでしょうかね。値段は安いのはいいんだけども、音痴な状態で売ってるんだよね。音痴なんですよ。それがな、私はね、ピアノも調律しますから、調律して使うからね、いいんですけども、調律できないやつもあるんですよね。音が、高い、ね、低いんだったらまだ高くは調律しやすいんだけど、まあ、できないやつもある。じゃあお客様がね、買うときにどうしたらいいのか、ここが大事ですね。買う前にね、私の名前使ってもいいから、田村まさかから聞いたんだけどね、音痴じゃないやつを選んでくださいっていうの、ね、高いやつを買う必要ないんだよ。高いったってね、バイオリンと違うんだからね、せいぜい3万円ぐらいですからね。もう一回言います、私の8000円です安いでいいですからね、音痴じゃないやつを買ってくださいっていうことですよね。
ちょっと話それますけどね、芸能人格付けチェックってあるじゃないですか、ね、バイオリンなんか大変ですよね。3万円の鈴木のバイオリンと10億円のストラディバリス、10億円ですよあなた違いが分かりますかってね。でもね、あそこら辺の番組構成でね、3万円の鈴木のバイオリンを担当してる連中ってめちゃくちゃ腕がいいですからね、ビンビン鳴らしますからね、まあテレビ越しに、まあ大体分からないようになってますね。まあそれにしても10億円は買えないよ ね、オカリナは、3万円ぐらい、高くても3万円ぐらい、まあ大体7000円ぐらいからあるからやってみたらいいです。それで、やるときにね、まあ、教室なんかもすごく流行ってるからやってると思うんだけど、なんていうんですかね、YouTube でも学べるようにしました。お客様からの要望があってね、指の使い方、息の使い方、それからタンギングってあるんですよね、タンギング。トゥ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 ってね、まあ、そういったことを大事なことをね、まあ曲を題材にしながらやってます。私の YouTube はコメント欄からね、使った楽譜とか、使った伴奏だとかね、無料でダウンロードできるようにしておりますからね、お客さんをやりたいときにやってみてください。まあ安心のためっていうわけじゃないんだけど、この楽器がね、本当なかなかいい楽器に当たらないかもしれないんでね、1個8000円でお分けしてます。いくらか何本かありますからね、もしよかったらこれと同じものを、売ってますからね。私はもう自分で調律して仕上げてますからね、ちゃんとやってます。まあ、中にはね、いっぱい仕入れてくるんだけど、どうしても、高音が出ない、それはもうお釈迦になるやつもありますね。まあ、そういった陶器ですからね、難しい楽器かもしれませんけどね。さあ、いい買い物をしてくださいと思います。さて、残った時間あと2つぐらいいけるかな、これ聞いてください。ベーシックシーンね、これも穏やかな感じです。おぼろ、
ありがとうございました。お付き合いいただいてありがとうございます、ね。さあ、いよいよもう最後の曲になっちゃうんですけどもね、本当最後までいてくれてありがとうね。田村まさか覚えて帰って時々でいいから YouTube 見て応援してください。そして私もね、コロナになって本当に思って、この YouTube でお客様とつながろう、よし YouTuber になろうっていうことにしてね、そう去年の秋にやっと YouTuber の資格っていうかね、チャンネル登録者なんですよね、チャンネル登録者が一定数いきましてね、お客様もよかったらチャンネル登録なんかしていただくと、私が毎日上げるコンテンツもね、割と上の方にパッと出てきたりしますからね、お金はかかりませんのでよかったらやってみてください。さて、今日は来てくれてありがとう。生の音をお届けいたしました。最後の曲になります。夏の終わりのセレナーでお聴きください。はい。つながることができます。コメントなんかいただけると嬉しいです。今日は来てくれてありがとう。またお会いしましょう。田村でした。